あ、ベトナムの人からコメントくれてる。読めへん。誰かベトナム語を訳して。ちんちゃお。そう、今おばあちゃんがご飯作ってくれてて、その前にちょっと茶碗蒸し食べたいなと思って。できるまでちょっと配信をします。金融規制の手取りは決まりました。茶碗蒸し作れるようになりたいね。自炊しろって話やけど、しないんだよね自炊は。ちょっとね、一人暮らしならしてただけど、おばあちゃんがいる、おばあちゃんとかママがいるとそっちにね任せちゃう。何食べてるの？茶碗蒸し。簡単なんや。私さ、卵の食べ物が好きでさ、今日おばあちゃんが卵全部使っちゃったから卵なしでもいいって言われたぐらい卵が大好きです。うん、パッと見プリン。そうやな、そうやな、パッと見ね。最高やん。だって茶碗蒸し作れる人ってすごいよな。すごいよなじゃない、発想した人天才です。ありがとうございます。うん、茶碗蒸し食べたくなってきた？ほら、チータラ買ってきたって。今日はチータラ我慢しました。買おうか迷ったけど。茶碗蒸し苦手派で、なんでやねん、なんで苦手なん、美味しいのに。セブンイレブンの茶碗蒸し今食べてんけど、めっちゃうまいから買ってみて。セブンイレブン美味しかった。どうか、おばあちゃんのご飯待ちです。さっき帰ってきたからさ、茶碗蒸し作るとき丼サイズで作るねんて。いいなー、それ作ったらちょっと私にちょうだい。丼サイズで食べてみたい。茶碗蒸し絶対、うわ、満足するほど、満足できるほど食べれるやろな。茶碗蒸しってこんなちっちゃいやんか。お寿司で結構頼むけどさ、足りひんねん。おばあちゃんのご飯は何やろ、何だろう、分からへん。チャーハンかな。めっちゃいい匂いする、はあ、バリーいい匂いする。その水飲んでみたけどちょっと癖あるな。うん、だいぶ癖あるかもしれん。どう、慣れた？
これちょっと3日ぐらいかかるかな、1週間ぐらいかかる人もいるけど、私は3日でちょっと慣れました。うーちゃんの出たから次はかりんちゃんのチャンネルね、一面でお願いしますね。出たいね。そう、うーかの皆さん YouTube 見てください。ダンスレクチャー入りました。本当はねヨガだけの参加やってんけど、そうその何 Be Happy のレクチャーも入るって言われて急遽入りました。だからあんなヨガみたいな格好でやってます。一人だけ。そう、見て、ぜひコメントもしてあげてください。チャンネル登録もしてあげてください。まだなかったわ。もう一回水見して。コントレックスです。こちら女の人の顔が特徴になっています。これなんか1日に2リットルお水は飲んでくださいって言われてて、そうこまめにさ、私飲まへんからさ全然お水は、だからなんか普通の水じゃなくてなんかダイエットにもいいらしくて、このでもちょっと癖ありすぎて飲みにくいなと思ったけど、冷やして飲むと、最初は冷やして飲んだ方が全然飲みやすいし、そう、それがね徐々に改善すればいいか、徐々に多分あれになってくるから、あれにってか慣れてくるから、さすが覚えるの早いよね。でしょ、飲むとお腹壊すやつや冷やして飲むとね。そうだからお腹弱い方はちょっときついかもしんない。コーヒーとかジュースは飲まないの？全然飲みますけどなるべく控えてるかな。飲みたいな、ほんまに我慢できん時は飲んでるけど、その分でもお菓子とかはめっちゃ我慢してる。今ジャンクフード大好きで、そう週1にしてください。だからチートデー、私チートデー作ってるから日曜日とか週1だけにしてくださいと言われてる、うん、そうなの。はい、ありがとうございます。うん、大丈夫、うん、うわぁ、私の大嫌いな人参が、あ、大丈夫でばい、うん、こんな丸々1個入ってる人参嫌いやのに、おばあちゃん知らんねんな、それがな、私の人参嫌いのこと。いただきます。うん、お漬物が入ってる、添えられてる。うん、おいしい。うん、うん、うまっ、最高や。やっぱ天才やな、バリューマイねんけど。まあでも人参ちょっと細かくちっちゃくしてじゃないと私食べられへんねんそう、人参そもそもの味が無理。カレーに入ってる人参とかはいける。そう、なんか混ざってたらいけんねんけど、だからチャーハンみたいなやつ、うまっ。そうやねん、この前ねみんな迷うやろ、好き嫌い。子供やね、人参だけはな無理やねんな。スプーンと皿がこうやってこの音が無理なん、苦手なん。マジで、ちょっと
となるべく避けるように頑張るわ。無理や。無理だん。豆腐食べれない。子供やな。子供やな。人参でフルコース作ったら食べてくれる？食べません。絶対食べやん。パクチー苦手な人多いやん。だって大半好き嫌い分かれるやん。パクチーってあんまり日本食で出へんくない？パクチーは。うん、ちゃ初見です。ゆかみんさんありがとうございます。あ、書いとこ、もぐもぐ配信って書いとこ。トマト、ピーマン、エビ、ホタテが無理。子供やな。私より子供やん。私より好き嫌いしてるやん。人参嫌いとか可愛いんですけど食べてくれますか？優しい。ちゃんとめでてくれる。ちゃんと肯定してくれる。ゆうちゃん好き、ありがとう。人参以外の苦手な食べ物はナス。ナスも嫌いですね。食わず嫌いっていうのかな。そう。ナス食べるようになってんって、なんでなん？どう食べれるようになったん？でもナス無理やんな。一緒だね。ちょっと人参はちょっとごめんなさいします。ちょっと食べれません。カニ、カニはもう大好き、もう大好き。はじめまして、山優さん。はじめまして。なんかね、スプーンでね、なんか潰したら食べれるよって書いてるけど、触れたくもないの。触れたくない。ほら、好き嫌いあるゆうちゃんでも育ってる。そうだよ、育ってるよ、育てれるよ。今のお腹がきつい。こん、あの、何だっけ、コルセットしてくるから。うん、なんかに YouTube に出てるのみたい。ありがとう。あれ、結構前に撮ったやつかな。10月11月ぐらいに撮ったやつかもしれん。本格的にダイエットする前やから、あの、ちょっとぽっちゃりしてる。コルセットって腰やったの？ってわけじゃないねんけど、まあ腰弱いっていうのもそうやねんけど、基本なんか食事抑えたい時とかもコルセットしたりしてるかな。そう、そんなでも毎日ではなくて、したい時にしてる。ダイエットの時とか基本してるかな。うんうん、そう。
そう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 。休憩は順調ですか？もうじきレッスン入りますね。本格的に公演のレッスンが入ります。リハ振り入れが入ってきますね。だからほんまにマジで詰め詰めやから、大変かも。日数が足りない個人的には、個人的にちょっと日数足りないけど、まあ頑張って進めるしかないなって思ってますね。そう、まあでも私たちのコンサートの時もに言うて5公演やってるメンバーとかも、この間やってそっか5公演出てるメンバーもいたりとか、初めてのコンサートで初めて加入して初めてのコンサートで3公演やってる子とかもねいるから、それと比べたら、まあ、そこで比べるあれ必要はないと思うけど、まあ、まだあれなんかなって、まだ日数ある方なのかなって思うかな。1ヶ月後だね次は。美味しすぎる。このチョコマジこれ食べてほしい。おばあちゃんのチャーハン、チャーハンっていうのかな、B2 の公園のさかちゃんお衝撃を忘れられないやってさ、いいこと、めちゃくちゃいいことですよ。それをね休憩生にも出せれるように私が頑張って指導していきます。ゆうちゃんに指導してもらえるなんて、それより、それより嬉しいことなんてないと思います。嬉しい、優しいね。これが私が指導することによって、みんなのいい精神面でもそうだし、いい形になっていけたらいいなって思いますね。ゆみちゃんどんどんお姉さんになっていくね。そうですよ、だって私これ今年で25ですよ。25になります。やばない？ハヤウカとのダンスあんなすぐに覚えるの？すぐに覚えれた。てかそもそも初めてじゃないから見るの。そう、何回かやけど見たことあって、そこでなんか若干踊ってたりとかしてたから、そうそうそう。ゆうみちゃん顔欲しい顔欲しい。小顔になれるマッサージとかありますか？私は TikTok で載せてるんですけど、ぜひ私の TikTok 見てください。小顔のやつ載せてます。ここの耳のなんかくぼみがあるんで、ここをグリグリってさせてあげます。ちょっと若干痛いと思うけど、その痛さが痛気持ちいいに変わってくるから、これやってあげるとめちゃくちゃいいですよ。あとこれ耳回したりとか、結構耳ってね、リンパじゃなくて、何だっけ、リンパ合ってるか、リンパ溜まってる、ん合ってんの、リンパ溜まってるから、んリンパで合ってんのかこれが溜まってるから、結構ほぐしてあげるといいらしい。あとなんか鼻のね、ここもねグリグリグリって、朝化粧水とか乳液するときにグリグリ、夜寝る前とかグリグリってすると結構めっちゃスッキリする。そう、あとね自分でやるとね毛加減しちゃうけどちゃんとほぐしてあげたいときはほんまに強く、まあ赤くなる、まあ赤くはなるけど怪我しない程度にやってあげるといいかな。
うんうん、老廃物の溜まってます。 TikTok であげた顔のマッサージめっちゃ効果あった、感謝。おお、よかった。そう、個人差はいると思うけど、そんなすぐにはね結果出ないけど、ちょっとするだけでも全然違うから、すごい嬉しい。何かみんなと一緒にこうやってできるものがあって効果があったよって言われてるとめちゃくちゃ嬉しい。9期生の名前覚え、顔覚えれましたか？若干ちょっとずつかな。初めて劇場でゆうちゃん見た時、顔の小ささに衝撃受けましたってさ、本当にありがとうございます。嬉しいね。来週から本気で星始めるつもり。何を始めるな？つもりじゃあかんで、やらなきゃ、やらなきゃいけないよ。やるに変えて、つもりじゃなくてやる。デコルテ見えてる。ちょっと若干なんか昔全然見えへんかったんやけど、最近薄く出る、薄く出るようになったな。ゆうちゃんお話し会で会えるの楽しみ。お、待ってます。ありがとうございます。あ、ちなみに皆さん、あのお支払いの期間が本日の23時59分までとなりますので、お忘れなく、本当に忘れないでください。綺麗、ありがとう。チャーハン食べるの遅い、それとも量が多い？いや遅い、今日遅いかも。喋ってるからかな、基本めっちゃ早いで私。何？せかさんといて。遅く食べる方がいいねんで。ね、みんなと会えるの楽しみだね。ゆっくり味わってね。トナデジさんはめちゃくちゃ肯定してくれる。自分では作ってない、おばあちゃんに作ってもらいました。人参だけ、人参だけ。来月神戸旅行行くんやけど、おすすめのとこありますか？神戸出身やけど、そんななんか、あ、南京町行ったら？南京町、あんまり楽しくない？神戸海とか分からんか。ねえ、私生田神社のさ、豆まき行きたかった、出たかったし、兵庫出身やのに。なんで？あれいつやったっけ、豆まきのやつって。あれいつやったっけ、豆まき。
3日もうそれ昔ね参加してたけど2月3日なんか入ってたっけ。無理やそもそも無理でした。そうですよね、そもそもが無理でした。休みやったらもう飛び越えてでも行こう参加しまーすって言っててついてきてくれる？じゃあみんなに乗り込もう怒られるよ、絶対怒られるよ。ほんまやね、みんなに豆まいたね、楽しかったあれ。貴重な経験やから、そういう経験をいっぱいしていきたいな今年は。なんか去年はずっとうちうちでやってたけど、今年はちょっといろんな外に出てみたいな。外に出て経験したい。若いうちにね、どんどん失敗して学んでいった方がいいと思うし、私は別に恥ずかしいとかね、そういう感情なくなったんですよ。だって会ったところでさ、邪魔なだけなわけやん。結果的にやらないとかさ、そうやったらさ、別に何言われようがさ、言われた方がなんかマシかなって思ってしまった。私の感情はね、言うて自分が恥ずかしいって思ってることに対して他人はほんまに何とも思ってないのよ。そう、考えすぎやねんな自分が。だからそれは、そう、恥ずかしいからといってやらないよりかは、私はやった方がかっこいいとは思う。でそれで違うかったらさ、注意受けたりいう話やし。ベトナム、ベトフェスに出てほしいなってさ、ベトフェスね出たいな、アンバサダー2000、あれ何年やったっけ。そうやらせてもらいましたね。そうだから自分がどの立場にいようが、どのポジションにいようが、自分に誇りを持って、やっぱ自分自身が愛してあげないと、どんどん自分っていうものがなくなっていく気がして、それはそれだけは絶対嫌なので、私はだから自分の生き方で、どうせ自分の人生やし誰に何を言われようが、自分自身がを大切にすれば私は強くなれると思うけどね。でもね、いろんな人を見られてるから、ああだこうだ言われてしょんぼりする子はねたくさんいると思うから、その分皆さんが大丈夫だよって言ってあげて、
ゆうちゃんの考えた方とか言葉にいつも勇気づかれて、いつもメモして、メモして残してますやってさ。そんな大した話はしてないよ。でも嬉しいです、そういう感情になってもらえるの嬉しい。だから私は今年は何かみんなに与えれる人になりたいなって思う。今の一つのコメントだってそうだし、メンバーはめでること以外能力ありません。それも素晴らしいことよ。人をめでるって相当できないやんって私は思うけどね。でも自分自身にも誇りを持ってますよ。こうやってメンバーを見て育てるのもそうだし、こうやってプロデュースをつけて、させてもらって指導するっていうのもそうだし、グループに対して大切って思わないと私はやらないので、個人的な意見ね。だってマジどうでもよかったら自分のことしかしなくない？こんな競争の世界でさ、私おかしいねんなおかしいんかな。競争の世界やから自分置いてまでメンバーしちゃうっておかしい、おかしいよな。普通に考えたら、普通に考えたらアイドルとしておかしいんかなおかしいんかな、分からへんくなってくんねんでもそれが嫌いじゃないし、私はやってて、嫌いじゃないんだよな、それが。そうだから私がこんだけこっちに集中しすぎて、自分を押してくれるファンの方がすごい悲しい思いさせてたらごめんなさいとめちゃくちゃ思う。これはめちゃくちゃ思う。かな。ゆうちゃんよりだいぶ年上だけど、ゆうちゃんに何度もたくさんのものをもらったし、とにかくありがとうです嬉しい。そんなやつおったら我らがボコボコにするってさ、してね、守ってね。みんなが守ってくれたらもうそれだけで私は嬉しいです。ぶれないとこが好き。何もゆうちゃんがありのままな、ありのままなことが一番嬉しいです。一人ぐらいゆうちゃんのようなアイドルがいていいと思います。いいと思うね。でもアイドルとしてすごい損じゃないって思ってしまうの私はそんなことやってて損してるんじゃないと思うけど、うん、別にそれはね、人それぞれだしな。今夜の公演、ゆうちゃんもうかもこじりもいなくて。あ、そうなんや。ウーカコジリもおらんかったんや。ゆうちゃんしか守らん。いや、何その言葉、嬉しいんだけど。めちゃくちゃボディーガードになります。お願いしますお願いします。
サラヘヨーサラヘヨーサラヘヨーって何？愛してるっていうこと？新しいアイドルの形かもしれないね。新しいアイドルの形になってくれたらいいね。だってそうじゃないとさ、一緒にやってる以上ライブも楽しませれないし、見てる人もさ嫌じゃない？だってさ、グループがさ、こんな、確かにあった方がめちゃくちゃいいねんで、競争とかさ、ライバルとかあった方が見てる方も気持ちいいと思うけど、それはいい意味でのあれやけどさ、変にさ、いじめとかさ、見てたら嫌じゃない？あの MC とかにもさ出るわけよ、数が。旧期生で印象に残ってる子いますか？いる、いた。そう、印象に残ったっていうか、印象が変わったの方が強いかな。そうよ、さらへんよ、やんね、愛してる。ユミミ、なに？なんや。なんや。私に何してくれたら嬉しいですか？私は皆さんに会いに来てくれたら嬉しいです。これだけ。会いに来てくれたら嬉しい。今夜の公演でもNMBのドンと呼ばれてたよ。なんでどういうその話で会話がその名前上がってきたのかな。嬉しい、みんなが笑顔で幸せでいてくれたら嬉しい。え、いいよ、やって。なんて優しいファンの方たちだ。私髪の毛さ、急にみんなに振っといて会話が変わるやつ。レイヤーカットしようかなって思うねんけど、どう思う？レイヤーカット、わからない方はぜひ調べてください。会いに行く気持ちはありますよ、やって。お、いつ来てくれるのかな。振り回されるの上等ってさ、いや本当に私を押してくれる方はもう振り回される覚悟でいてほしい。レイヤーはなんか段なんていうの、段なんていうの、レイヤーカット調べてみて。よくない？いいよな、おしゃれよな、絶対。なんかもうこの髪の毛に飽きてきたよ、私は。なんかちょっとイメチェンしたいなと思って、当分明るくしないし、今が、めっちゃ今がベストなの、自分の中で。そう。やし、髪の毛切ろうかなと思ってん。ちょっとミディアムぐらいに。でもまずはちょっとレイヤーカットをこの長さでしてみようと思って、そこからちょっと切るか迷ってます。ユーミンのオンラインお話し会申し込みました、ありがとうございます。あの、支払い忘れずにお願いします。本日までなのでよろしくお願いします。レイヤーカットいいと思うやってさ、いや嬉しい。アメディアムめっちゃ好き。おー、ショートにしなければ大丈夫。自分はショート派なので少しでも短いと嬉しいやってさ。そうなんや。ミディアム嬉しいやって。ミディアム好きな人多いよね、意外と。じゃあちょっとレイヤーカットは後々しようかな。今ちょっとできないけど、美容室に行く日が。
2月ぐらいにできたらいいな。あ、ミディアム好きな人多いね。短めの髪型もセクシーだよ。ありがとう。髪色を明るくするの？いや、当分これでいくかな。ゆうちゃんにずっとロングのイメージやってさ、あらまあ、ショートの日もありましたよ。ショートの日ってショートの時もありましたよ。今のあれでショートしたらどうなるんやろ。あんまイメージつかんな。刈り上げてみる？ガチでヤンキーになるやん、そんなん。ヤンキーになっちゃうよ、そんなんじゃやってたら。こんばんは、ロング派です。主張してきた。ロングはさ、あの、エクステつけれるから。いや、イメージできたけど、めっちゃ可愛いっす、マジ。YouTube にアップすんの？そう、チーメンの時に見てください。川上チーメンの時。めっちゃショートでしたから。アーノンがね、その時代の時の私が好きらしい。そう。意外やった。めっちゃ。まあとりあえずレイヤーカットを入れます。パシーン。パシーン。ちょっと髪の毛は大切にしようと思って。そう。ちょっと手入れを頑張ってます今。手入れを頑張ってます。ちょっとツヤってなってるんじゃない？あんまなってないか。ショートアーノン見てみたい。あ、確かに。ずっとロングやからね。でもアーノンは髪の毛綺麗から、あれは切ったらダメよ。もったいない。マジでもったいない。お、インスタ毎日チェックしてるって。昨日のやつもチェックしてくれた？いいねもコメントもしてくれた？今地毛です。見てみる。見てみて。ちょっともう終わろうかね。終わろうかな。明日の準備をしないといけないので。ケーキの中学生は年齢的に圧倒的不利ですが支えてあげてくださいってさ、もちろんそんなん年齢関係なしに支えてあげますよ。支えますとも。もう終わるの？終わるよ。今日も配信してくれない楽しできましたやってた。お、楽し宣言書いときや。ちゃんとあのプロフィールとかにユーミン楽しですって。ユーミンしか 愛せないのでって書いときや絶対。